V チャンネル茨城サテライトスタジオ505。さて今週も始まりました土浦カルチャンネル、6月25日、6月最後の配信は市民ギャラリーがお届けします。土浦市の、文化の話題をお伝えする土浦カルチャンネル、お伝えするのは土浦市民ギャラリー職員の米田です。よろしくお願いします。それでは番組を始めましょう。本日ご紹介するのは収蔵美術品展第50回世界児童展の2つです。まず、収蔵美術品展の紹介です。画像1をお願いします。内容は先月に引き続き一式一斉写真展となっています。こちらの写真は桜川市現在の稲敷市で撮影されたものとなっています。これから6月30日と7月6日に展示作品の入れ替えを行い、市民ギャラリーが収蔵する一式一斉の作品30点すべてを展示します。それでは画像にお願いします。7月6日からはモノクロの作品も展示します。こちらはスタジオでの撮影となっています。一式一斉は写真家の秋山翔太郎に師事し、独立後は広告写真の世界で活躍されました。秋山翔太郎に師事しただけに、女性を撮る作品としては東宝女優カレンダーの撮影を分担されたり、夏目雅子の撮影をされたとの経歴の持ち主です。一方、市民ギャラリーの収蔵作品はこれまた市である秋山翔太郎を彷彿とさせる花の写真、チューリップの写真30点となっています。それでは画像3お願いします。こちらも、スタジオでの撮影ですね。3点とも一般的な花の写真に比べると一目でボケの量が違うことにお気づきの方もいらっしゃるかと思います。フィルムカメラですとフィルムの面積、デジタルカメラでも、センサーの面積が大きいほど、ボケる仕組みになっています。現在のセンサーではまだ実現、できていない、サイズの大きなフィルムを使用した作品ですので、ぜひ、楽しんでください。実際に花の写真を撮影されている方にご覧になっていただきたい展示になります。続きまして、画像の4をお願いします。こちらは第50回世界児童画展のご案内です。世界児童画展は1970年に大阪で開催された万国博覧会をきっかけに始まった伝統ある絵画展です。今回は7月4日土曜日と5日日曜日に茨城県における巡回展を開催します。主催は公益財団法人ビーク文化協会となります。近年は日本および世界各地から年間10万点を超える応募があるそうです。昨年からこの茨城県展の会場が市民ギャラリーとなり、昨年は1000人を超える方々にご観覧いただきました。
今回も225点の作品を用意しているとのことなので、ぜひご観覧ください。収蔵美術品展、世界児童画展とも入場は無料です。ぜひご来場ください。一色一星先生の写真展の方ですが、幻想的な写真ですねというご感想をいただきました。ありがとうございます。こちらの方ですが、現在のデジタルカメラの技術では本当に撮れないものということで、また本当にプロの第一線で活躍された方の写真ですので、ぜひ、ご来場されることをお願いいたします。ありがとうございました。では、今週は土浦市民ギャラリー米田がお送りしました。ありがとうございました。